皆さんこんにちは、アフロマスクです。今回もザ・ロング・ダークですね、やっていきたいと思うんですが、新たにマップですね、追加されたようなので、そちらを今回はやっていこうかな。あ、女性がいる。女性の方やってみようかな、今回は。増えてますね。はいはいはい、ハイウェイ。ハイウェイが追加されてます。ちょっとやってみましょうか。はい。いやー、ハイウェイか。とにかくこれは、食料を見つけて、いかに寒さをしのげるかですよね。あんまり下手に行動せず、あとは荷物も最低限のものですね、持っていく形で頑張らないといけませんね。さあ、出てきました。はいはい。ああ、なんかメーターがちょっと変わってますね。まあいつも通りこれが上がるとダメだと思うんですけど、とりあえずはウサギとかいるな。あそこに早速小屋がありますね。この小さな湖の上のやつ調べたら、上行きましょうか。結構小屋ありますね。あっちにもあるな。家は結構ありそうですね、今回。そしてウサギは取れるのかな。ああ。これまた上がりまくるとやばい感じですよね。どうしよう、先上行くか。これ一軒だけ、あっち側にもいっぱいあるな、なんかしら。すごい広い湖ですね。あ。さあ、調べていきましょう。いいですね。はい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 。こっち側も調べ、あ、ウォーターですね。これ飲めるのかな？よし。キャンディーバー。ストーブですね。ここはあったかいのか？ああ、ちょっとあったかいですね。あ、ダメだな、でも。どうしよう。あそこ行きたいですね、先に。でも上なんだよな。先行きましょう。これほんと移動が大切ですからね。どれだけ移動するか考えないといけませんよね。カロリーは1800。一応キャンディーバーとか手に入れたから、多少の腹の足しにはなりそうですね。ちょっと前回手に入れなかったライフルとかも手に入れたいですよね。これ登れるかな？ちょっと斜面が急な気がしますね。よし。あと、狼ですね。狼にはほんと気をつけていきましょう。あ、人が死んでる。これも重要な。おー、マッチですね。ランタン。おー、いいですね。ランタンオイルも重要ですね。意外とランタンあったかいからいいですよね。よし。遠吠えにほんと注意しましょう。今何時なんだろう。ちょっと夕暮れなのか？ああ、夕方ですね。ちょっと悪い時間帯だな。夜になって一気に寒くなりますからね。うわー、すごい。あ、全部周り、湖に囲まれてますね。はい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 。とりあえず中入ってみますか。よし、入ってみましょう。おー、あったかいな。よし、いろいろ調べよう。いいですね。そうだ。あ、こっち側も吐き出るのか。何もないと。お、マッチか。はい。電気つきそうな勢いですね。民家か、これは。はいはい、クラッカー。
いいですね。ああ、結構栄養価の高いものが置いてありましたね。電気つかない。あ、こっち側もなんかありますね。ニュースペーパー。これは缶詰じゃないのか。テレビとかダメそうですね。ああ、コンロですね。エナジー。はいはいはい、いいですね。あ、いいですね。あ、コンディション悪いから食べちゃいましょうか、これ。フード。あ、なんかここら辺も軽くなってんな。本当に久々だからな。あ、これですね。食べちゃいましょう。はい。ていうか、服が全然ないですね。寒さ対策ができないな。トースター。あ、これフリーザーってあれじゃないですか。ここに入れとけばいいか。食べ物は。何も入ってないか。よし。ここ結構いろんなものありそうですね。何もなかった。マッチか。マッチ多いな。エナジーバー。よし。さらに。ちょっと今回のマップは結構過ごしよさそうですね。エンプティ。はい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 。ああ。いいですね。これ重要だ。これ病気になった時使えますもんね。ああ、上にもある。あ、相当あるな。ちょっと荷物の量が気になりますね。はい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 。あ、This stuff will come 素晴handy. らしい素晴らしい。オーブン。お？ああ、焼いたあれか。そっか、電気が使えないから全部あれなんですね。ラジオは使えないと。あ、ソックス来ましたね。よし。ソックスを。あ、こっちの方があったかいな。ダメなやつは、あれですね。すぐに、解体しちゃいましょう。邪魔ですからね。ああ、ここなんかいろいろありそうですね。あ、すごい、お風呂場もある。あ、水。なるほど。水が取れるんだ。お風呂場いいな。ここで暮らしていけそうですね。うまいことやっていけば。今晩はとりあえずここで過ごしましょうか。で、荷物をちょっと置いときたいですね。ああ、救急セット何があるんだ？あ、いいですね。はいはいはい。痛み止めと。はいはいはい。ああ、シンプルツール。はいはいはい、メタル。相当あるな、今回。Probably useful. はいはいはい。これは？うん、こっちの方がいいな。ボトル、置いときましょうか、これは。斧とかないか。あ、これいいんじゃないですか？あ、持ってんのか。あ、若干あったかいですね、こっちの方が。ここにもありそう。ジャケット欲しいですね。
お、これはどうだ？はいはいはい、コンディション悪いですね。あ、だいぶ暖かくなった。よし、こんなもんかな。あとは寝るだけか、こっち側で。この中にもありますね。あ、これいいんじゃないですか、相当。ちょっとコンディションが悪いからあれですけど。いやー、あんま良くなかったですね。よし、これで、ここは全部かな？これはもう外ですよね。あー、アウトドア。ウサギか。木とかも切りたかったんですけどね。ここストーブないのか。ストーブないですよね。いいかと思ったんですけど。なるほど。まだ時間あるんだったらちょっと移動したいな。寒さは OK と。いらないのをちょっと。明日の朝まで待つかな。とりあえずちょっと解体しときましょう。はい。ほんと最低限にしたいですからね、荷物の量は。前回のあれがあったんで。よーし、こんなところかな。炎ですよね。火が起こせないのがちょっと痛いな。ああ、ちょっとここは戻ってくるかわかんないですね。一応全部持ってくか。今は、ああ、まだ全然荷物の余裕はありますね。とりあえず、飲み物がちょっと足りない感じかな。ちょっと飲んでいきましょうか。トイレの水ってやっぱ汚いのかな。よし、消えましたね。で、さらに、食べ物か。コンディションが悪いやつから食べていきましょうか。ソーダが悪いけど、ソーダは今食べちゃったからな。ラビット。ああ、やっぱ、あれですね。ウサギは枯れるみたいですね。ああ、これも食べとくか。なんかすごいの食べてたな。水を持つと。で、これを持っていかないといけませんね。どうしよう、夜移動しようかな。今何時でしたっけ？1リットル持っていきましょう、水を。これは、ああ。セーフドリンクなんですね、水。ありがたいな。20時か。どうだろう。明日の晩を待つか、ちょっと移動して、ちょっと見るか。一瞬行って戻ってこれないかな。あー、ダメだな。これはダメですね。真っ暗だ。どうしようか。まあ、カロリーだいぶあるから寝てもいいんですが、とりあえず、今日はこんな感じかな。一度、寝るか。
10時間も寝てもいいかな。6時まで寝ましょうか。